列車が参ります。ご注意ください。
今の筋を下がったから回ってこれますもんね。なんだから手前の2人はあれに乗って俺とこっち側は松坂系の南紀からそれができますもんね。今の筋だったら HC85 初めてまあまあいっぱいあるやん。そうなんや。キノコにもんじゃ友達
が閉まります。ご注意ください。列車を動けます。点字ブロックの内側までお下がりください。20時28分発普通久宝寺行きは1番乗り場。ご利用くださいましてありがとうございます。